注意点としては、この排気の部分ですとか、吸気もそうなんですが、積雪の多い地域なんかですと、壁に取り付けた時にここまで雪が積もったなんてなりますと、排気も吸気もできなくなって燃焼できないというふうになってしまいますので、必ず雪が積もる高さよりも高い位置にこの吸気したり排気したりする口を持ってくるっていうふうに気をつけてください。あともう一つは、風の強い地域ですね、海岸沿いですとか、海風がまっすぐ吹きつけるんだっていう風な壁の部分に吸排気筒を施工してしまいますと、ここから正面からは排気は、吸気と一緒に押されて入っていかないようにはなってるんですが、その風が吹いてる間はフェレットストーブが使えないっていうことになってしまいますので、できればそういった強い風が吹かない位置に排気筒を出すのがおすすめです。まず設置される場所について詳しく説明します。